ルくん、今日お医者さんだよ。ねえ、キャリー嫌でね、いっぱい吐いちゃったね。今日抱っこしていこうか。ねえ、ルル。もう病院と分かってるから元気が出ませんね。ちょっともうがっかりしてるね。お医者さんも嫌なの、お医者さん。最近痛いことしないよ、ちっくん。ねえ、ルくん。ルくんね、もうがっかりした顔してるけど。がっかりくん。僕は知ってる。今日病院だって。今日病院な気がする。僕今日病院だって知ってる。取られても知ってる。先生怖くないじゃん。ね。よし、お医者さん行こうね。ルくん、行くよ。僕は知ってるんだよ。うん、知ってんの。お母さんとこおいで。おいで。お母さんとこおいで。パパ運転だから。ね、お母さんとこ行ったら、病院で知ってるの、お母さんが病院連れてくって知ってるんだって、出発しちゃうからね。車でゲロゲロしないでね、ルーク、ね、知ってるんだよね、お母さんとこ行ったらパパが車運転ブーンって出発しちゃうね、病院行くって知ってるんだよ、さあ、ルーク諦めて、さて、ルーク行こうか、サヤさんとかって言ってる、テレビです、喋ってるね。うち行こうか、エロくん。出発ですよ。ね。出発進行。うわ、動いた。動いた。動いた。ルーも動いた。病院の前はね、外だって言って喜んでた、ね。何の痛いこともなかったでしょ、ね、先生に一個一個してもらってね、ルくん、うん、ご機嫌になる感じだったでしょ、ルくんね、ルくん、ルくん、お顔鼻血だったね、傷じゃなかったね、出ないといいね、鼻血ね、ルクね、びっくりするからね、あれね、衝撃映像だったね、だから顔が見えないけど、可愛いよ顔は。